修造です、今日は板橋駅近くの、フレンチレストランパリ4区に来ています。テイクアウトで販売しているフォアグラ丼がめちゃくちゃ気になってて、今日は調理の時から見せていただけるということで楽しみにしてきました。行ってきます。なんかフォアグラ丼ってなんかこうなんか丼ってつくとすごくいきなり親しみが湧いちゃうみたいな感じなんですけど、どういう経緯でというか作ろうと思ったんですか？そうですね、あの単純に言うとフォアグラって、はい、あの肥大した、まあ、あのレバーの部分なんですけれども、はい、人工的に作った、はい、やっぱりその日本人でも馴染みがあるように、あの焼き鳥のレバーとか、はい、焼き豚のレバーとかって好きな方多いですよね、はい、テイストは一緒なんあそうなんですね、なんですよね。なんであの食材的には和の調理法も合いますし、はい、あの生まれたところがあのヨーロッパなんで、はい、そのヨーロッパの技法にも合うんですけれども、はい、ご飯にもすごくよく合うんですよ。なるほど、なんでフォアグラ丼って結構、まあ、多分いやあの知ってる方もいるだろうし食べたこともある方もいるだと思うんですけど、はい、結構甘辛いタレにも合うし、はい、洋食のものを単純に、まあ、ライスの上に乗せても合うしっていう、フランス料理だからご飯じゃないよっていう感じでは。なるほど、意外と遠い存在じゃなかったっていうことなんですね。そうです、そうですね、あのフランス料理でもお米は食べますし、はい、日本人の位置づけとしてご飯っていう位置づけではないですけど、はい、あのものすごく日常的に食べてる食材です。これは何グラムなんですか？これね、一応150をあの目安に作ってるんですけども、はい、だいたい150グラム強ですね。あ、結構いきますね。そうですね、これこのぐらいの量で、これフォアグラ丼1人前ですか？そうです、そうです。すごい、やっぱりどうしてもこう肥大させてこう油が中にこう入り込んでるんですよ、はい、なんで焼くと油が出てきちゃうんですよね、フォアグラって。なるほど、だからこの状態で 150g あったとしても、はい、焼いて焼き上がるとかさは減っちゃうんですよ、はい、もっと貧弱になっちゃうんで。なるほど、このぐらいはないと、ね、でこれ冷たいです、わざと冷たいままです。あのわざと冷たい、わざと丼ぶりに、はい、丼ぶりでテイクアウトでお客様出すんで、はい、冷たいままいきます。まあ冷やしての方がいいっていう。でこれ塩コショウですね。塩コショウはもう軽めで、軽めで、粉は一度だけ。この粉は何の粉？これはもう普通 の, あの小麦粉です。小麦粉、家庭である小麦粉です。もうここら辺はもう全然大雑把で、これよくあのフランス料理やってる人だと、はい、あの一回牛、こっからさらに牛乳に一回くぐらせて、はい、またもう一回あの粉打ったりとかもするんですけどね、はい、それはもうそのシェフのイメージで。なるほど、でこれあの焼き上げるんですけど、はい、強火で片面だけ、強火で片面だけいきます。このまんまもうあのここでもすぐオーブン入れます。このままオーブン、このままオーブンいきます。よし、そのままオーブン入れて、はい、もう 3分で入れます。3分で、3分で、この間に盛り付け、簡単ですよ。サラダ、なるほど、ビネグレ、これ自家製のドレッシング。そうですね、うちはワインビネガー、サラダオイル、はい、それから水で塩コショウ、はい、だけです。あ、結構シンプルなんですね。そうです。あ、バターライス、バターライス、ここは丼ぶりの。フランスのライスってバターライスなんですか、この標準の。いや、そんなことないです。結構あのフランス料理の、はい、ご飯の位置づけって、はい、サラダに属してるんですよ。あ、位置づけとしては主食じゃない、主食ではなくて、そのこういうサラダと同じような感覚で食べるんですよね、うん、なんでお米のサラダとかそういうサラダ感覚で、
あ、そうなんですね。食べるのがあるんで、やっぱりこうフォアグラ丼みたいなのって向こうにもないわけじゃないんですよ。やっぱりリゾットにフォアグラを置いたりとか、はい、それはもう自由自在でいろんな方がいろいろやってるんですけども、はい、それはご飯におかずが乗ってるっていうイメージじゃなくて、はい、付け合わせの野菜か的な感覚のところに主菜が乗ってるようなイメージですね。フォアグラ自体がどっちかというと前菜に属してるので、あ、そうなんですね。あのメイン料理のお肉とか、はい、お魚っていうブロックには入ってないんで、なるほど、やっぱり前菜的な要素と、はい、あとはエッセンス的な要素があるんで、エッセンス、あのちょっとパサつき気味のお肉の上に乗っけたり、あ、確かに、お魚の上に乗っけたりして、はい、その上からその落ちてくる油が、はい、そのパサつくってちょっと変な言い方ですけども、はい、例えば豚肉とか鶏肉とかっていうのはそんなに油がいっぱい入ってないですよね、はい、お肉の中に、はい、でそこの焼き上がったところにそのフォアグラの油が落ちていくのと一緒に食べるっていう、なるほど、そうすることによってそのちょっと濃厚な、はい、トッピング的な要素が、はい、なるほどあるんですよね。で3分です。3分、これで3分、そうです。これでもうあとはもう腕っかえしして終わりです。もうこれで止めます。これガレンチーズ、付け合わせです。付け合わせ、ポテト、蒸しキャベツみたいな、蒸しキャベツ、はい、エチュベっていう調理法なんですけれども、はい、エチュベっていう調理法なんですけども、はい、あの少ない水分で、はい、あのまあ、蒸して加熱してるような状態ですね、野菜を。なるほど。ここにフォアグラいきます。すごい想像以上に大きいですね。そうですね、これあのまたちょっと軽く蓋閉まんないんですけど、はい、蓋してでお客様がちょうどあのご自宅に持って帰ってで、はい、あのお召し上がりになる時に一番こうフォアグラがこうなんていうんですかね、湯豆腐のような状態でこう、はい、あの食感がけなんて生きてるっていうか、ソースはバルサミックス、バルサミコ、そうです、バルサミコをあの煮詰めて作るんですけれども、はい、バルサミコ酢は煮詰めれば煮詰めるほど味が濃厚になっていくんで、はい、あとはその お好みで、はい、例えばちょっと醤油入れてもいいし、はい、あのレモン汁足してもいいし、はい、オリーブオイル入れてもいいしっていう感じですね。ちょっとこれ肝なんですけど、うちのテイクアウト の、はい、あの賞味期限、作り置きしないので、はい、賞味期限は30分、はい、30分、30分、ここからお渡しして、はい、近くの方しかいないので、はい、まあ、自転車歩いて帰って、はい、開けた時に一番いい状態。なるほど。ちなみになんですけど、これってあのワインを合わせるとしたらどういうワインが合うとかってある？そうですね、結構ご飯物なんで、はい、正直ビールでもいいし、あ、ビールでもいい、ビールでもいいし、そうなんですね、なんかほっとした、そう、ビールでもいいですし、焼酎でも合います。焼酎でも、サワーとかでも、サワーでもご飯も入ってるんで、はい、これをこうそのまま箸で崩して食べていって、はい、おつまみ感覚にしてもらっても構わないので、はい、やっぱりその例えばいきなりこれに行ってもいいんですけども、はい、ちょっとなんかおしんこみたいなのつまんでもらって、はい、でこれに行くような形だったら全然そのレモンサワーとか、はい、ウーロンハイそういうのでも全然構わないですし、はい、あの白ワイン赤ワインどっちでも合うんですけど、はい、正直言うとうちのスタイルとしては、はい、お客様が今何が飲みたいかの方が重要です。なるほど。気温とか疲れてる、はい、疲れてない、怒ってる嬉しい、はい、いろんなことありますよね、はい、今日はビールの気分、今日はワインの気分、はい、今日は日本酒の気分ってありますよね、はい、それに合わせた方がいいです。なるほど。何でもいけます、正直。日本酒でも、日本酒でもいける。いや、そうなんですね。やっぱりうちのお店でそのこの料理にワイン合わせてくれって言われればそれはやります、はい、やるんですけれども、
あのそれ以外で何かおすすめありますかっていう時は、今日のお客様の気分は何ですか。ビールならビールがいいし、甘いワインが定番っちゃ定番なんですよ。フランス、あのフォアグラって、はい、甘いワインが、はい、甘い白ワインですね。赤ワインでもいいんですけど、はい、でも正直フォアグラって油が強いので、はい、甘いワインでもいいんですけど、はい、くどさが増す場合があるんですよね、飲み手側によっては。あ、なるほど。なんであまり進めないです。やっぱりそこはワイン好きの方が今日はその気分だなっていうのに合わせてもらった方が。ちなみにあの川久保さんがこれを食べる時って何と合わせてるんですか。その日の気分だとは思うんですけど。そうですね、僕やっぱ白ワインが好きなんで白ワインでソーヴィニヨンブランっていう品種があるんですよ、はい、でそのソーヴィニヨンブランを使ったワイン、ソーヴィニヨンブラン、ソーヴィニヨンブランっていうのはなんか甘口とか辛口とかっていうのはもう値段でいろいろあります。やっぱ美味しくないのもあるし美味しいのもあるんですけど、はい、そのブドウの品種が、はい、これから夏になって暑くなってくるんですけども、はい、結構フランス の, その南 の, あのリゾート地とかで、はい、お金持ちの方が浜辺でギンギンに冷えたソーヴィニヨンブランとかを飲むんですよ、はい、その時にその日差しがすごく良くて、はい、その夏 の, その暑い中で、はい、すごくキリッと冷えたソーヴィニヨンブランを飲んだら、はい、多分世界が変わるかもそういうソーヴィニヨンブランじゃなくてもいいんですけども、はい、結構あのブドウ単体のブドウの白ワインをキリッと冷やして飲むとリッチな気分になるんで、はい、フォアグラとかやっぱりちょっと安くない食材の調理したものに、はい、そういうちょっと高いワインを合わせるんだったら、いやまあ日本でもちょっとしたビーチとか、はい、プールサイドとか、はい、そういうのでこう日を浴びながら、はい、あの日中にいただくと、なるほど、最高に幸せだと思います。なんかフランスっぽいですね。わざと凍らせて、スパークリングワインが、はい、その凍ってるイチゴによってさらに冷えるんですよ。ちょっとキリッと冷えてる状態が良くて、はい、でだんだん溶けてくるので、はい、で溶けたイチゴと一緒にこう食べながら飲むみたいな。乾杯。うん、美味しい。すごいな。めちゃめちゃうまいですね。大丈夫ですか。はい、美味しいです。結構想像以上にご飯と合いますね、なんか。うまいっす、これはうまい。あ、そうなんですね、うん、値段の割に本当に美味しいですね。あのワインって本当に安いのいっぱいあるじゃないですか、はい、安いのってまずいんですよ、値段、はい、そうだから1000円は1000円の味しかしないし、はい、2000円は2000円の味がするんですよ、ワインって、はい、で分かりやすいんですけども、安くて美味しいワインってはっきり言ってない。なるほど。やある程度値段出さなきゃダメなんですけど、そこのこう、はい、うちはこれハウスワインでも出してるんですけど、はい、めっちゃうまいっていう。フォアグラにも合います。あ、そうなんですよ。
マージュ、はい、このシリーズでいろんなブドウを入れたりっていうかあるんですよ、やっぱランクが、はい、なんですけど、これはボトルで買ってもあの安くておすすめ。ありがとうございます。すいません、いただきます。これもキリッとしてて、このなんですかね、香りが、あ、美味しいですね。結構ワイン大丈夫ですか？ワイン僕結構好きですね。板橋の情報を動画で発信しています。よかったらチャンネル登録お願いします。バイバイ。